ブンブン、ハロー YouTube、どうもマサルです。今回は以前の動画でも予告していた通り、Amazon の方でタイムセール祭りが開催されますので、そちらについてご紹介したいと思います。まず今回のタイムセール祭り、期間としましてはこちらになります。2月26日土曜日の朝9時スタート、終了は28日の23時59分までとなっています。年に何度か開催されるタイムセール祭りと同様、3日間限定の期間限定のセールとなっており、この期間に購入しますと普段よりもより多くのポイントが獲得できる上、多くの製品がセール額となって販売されますので、安く買えてさらにポイントも貯まりやすいというとてもお得なセールとなっています。今回はこのセールの概要、それから同時に開催されますお得なキャンペーンだったり、もうすでにセール価格になることが予告されている商品も出ていますので、そちらもご紹介したいと思います。セールの概要につきましては冒頭にご紹介した通りで、期間限定のタイムセール祭りとなっていて、期間もこの期間、土曜日からスタートとなります。そして今回のタイムセール祭りは、お得な最大5000ポイント還元ポイントアップキャンペーンというのが開催されます。これは事前にエントリーをするだけで参加することができるキャンペーンとなっていて、より多くのポイントが獲得でき、なおかつ最大5000ポイントを獲得できるということで、要は Amazon のポイントは1ポイントが1円に相当しますので、5000円分のキャッシュバックが受けられるというようなキャンペーンになっています。そして何はともあれ、そもそも今回のセール、どういったものが安くなるのか、そっちの方が気になっている方多いかと思いますので、現在明らかになっているセール商品、そちらもご紹介します。まずはこの種のセールではよくセール価格になることの多いノート PC。今回予告されていますのは、このデルの14インチのノート PC がセール価格になることが予告されていますが、これ以外にも多数のモデルがセールになるかと思います。これから新年度の準備をするにあたり、何かパソコンを購入しようと思っている方は、今回のセール、ぜひ利用する価値はあるかと思います。あとはテレビとして、55V 型の大画面テレビ。こちらは東芝製の、しかも 4K チューナー内蔵のモデルとなります。この製品が今回セール価格になります。あとは低反発の首に負担がかかりにくい枕。空気清浄機の中ではとにかく人気の高いシャープ製のこちらの空気清浄機。これは空気清浄機として使うこともできれば、加湿器としても使うことができる便利なモデルですが、こちらも今回セール価格になります。あとはハイセンスの小型冷蔵庫だったり、ゲーミングチア、NEC のライト、ブラウンの美容器、あとはベッドのマット、フットマッサージャー、防災用品、こういったものもセールになります。そしてこの種のセールでは、とにかく安くなるのが Amazon デバイスと呼ばれる、Amazon が独自に開発している製品になります。今回は Amazon デバイス、たくさんのモデルがセール価格になりますが、一部のモデルがすでにセール価格になることが予告されています。それがこちら。まずは Kindle。Kindle の中でも最上位モデルに位置する Kindle Oasis。このモデルがセール価格になります。あとはテレビに接続することによって動画配信サービスだったり、動画見放題系のサービスを利用することができるこの Fire TV Stick。こちらも今回セール価格になります。あとは Kindle の中でも廉価版に位置する無印の Kindle、こちらもセール価格となります。その他、家電関係もたくさんのモデルがセール価格になり、アイリス大山のドラム式の洗濯機、バッファローのナスネ、カシオのラベルライターに、Apple 製品として今回 Apple Watch の SE、GPS モデル、こちらがセール価格になる予定です。Apple 製品は多数がセール価格になるということはありませんが、このようにタイムセール祭りに合わせて
廉価版のモデルだったり、傘落ち品などがセール価格になりますので、Apple 製品も何か欲しかったものがある方は今回のセール要注目です。あとは今回 DJI の Mavic Me というドローン、こちらも今回セール価格になるようです。それからアンカーのポータブル電源。こちらにはポータブル電源のみが掲載されていますが、この種のセールではアンカーの製品、毎回多数がセール価格になっていますので、今回もその他のモデル、充電器だったり、充電ケーブル、あとはパソコン、スマートフォンの周辺機器関係、そちらもアンカーのものは多数のものがセール価格になる予定です。それからパソコン関係で言いますと、今回富士通のノート PC もセールになるようです。富士通のノート PC、とにかくキーボード配列が日本語配列に最適化されていて、普段日本語配列のキーボードを使うことが多い日本人にとってもとても使いやすいキーボードを搭載しています。キーボードを重視で選ばれる方はこのモデルも要注目かと思います。あとはスティック状の掃除機、アイリスオーヤマ製の人気のハンディクリーナーだったり、フィリップスの電動歯ブラシ、ファーウェイのスマートウォッチ。ファーウェイ製品につきましては実はもうすでに先行してセールになっているモデルもありますが、こういったハイスペックなスマートウォッチもセール価格になります。あとはマランツのコンデンサーマイクに三脚など、この辺 YouTube などを撮影する場合も持っておくと便利な機器、こういったものもセール価格になります。それから今回は紹介は省略したいと思いますが、食料品関係、サプリメントだったり、あと食料品も食べ物だけではなくペットボトル飲料などの飲み物も多数がセール価格になります。今回のポイントアップキャンペーン、最大5000ポイントが獲得できるというキャンペーンは最低1万円以上の買い物が必要になってきますので、もし自分が欲しかったガジェットだけ購入するのでは1万円を超えることがないという方は、保存が効くような食料品、そういったものも購入して、今回1万円以上をなるべく超えるようにしてお得にポイントを獲得するといいかと思います。なおまだ掲載はされていませんが、この種のセールでは Amazon のタブレット、Fire タブレットのほか、格安の Android タブレットなどもセール価格になります。そちらは実際にセールがスタートしましたらどのタブレットが安くなるのかというのは明らかになりますので、またセールがスタートしましたらその辺のお得情報はご紹介したいと思います。ということで今回は2月26日から Amazon の方でタイムセール祭りが開催されますのでご紹介しました。注意点としましては、ポイントアップキャンペーンというお得なキャンペーンは事前にエントリーをしておく必要があるというところ、そしてこのキャンペーン、より多くのポイントを獲得するためにはパソコンで買い物をするのではなくてスマートフォンの Amazon ショッピングアプリ、そちらを使って買い物をされますとポイントもたくさん貯まり、よりお得になります。その辺の詳細情報につきましては、今画面に表示しています公式ページ、こちらの公式ページのキャンペーン概要というところ、こちらからチェックすることができます。どういう買い物の仕方が一番ポイントが貯まりやすいか、そしてポイントが貯まる条件などもこちらで詳しく説明していますので、この辺が気になるという方、そしてすでに予告されている製品、どういったモデルなのか、現在の価格だったり、そして口コミ、実際に購入した方の口コミなども見ることができますので、その辺の詳細が気になるという方は概要欄に貼っています公式ページのリンク先の方からチェックしてみてください。今回は以上です。グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。